これきちぬ。
まずキノコ行ってね。なっちゃん肝付き食べますよね。片っぽ食べますよ。やべ、ポン酢もやっぱこぼれてる。消しやった肝付き。ちょっと待って、めっちゃうまい。めっちゃうまい。大将、ちょっとなんで俺が持ったやつだけ。バナナ、うん、うまい。わさび入れますよ。マジでか。え？逆に聞くけどマジでせんの？いや、まあ、これ日本の文化よ。それはもちろん。嫌だとか言わないの？夏美嫌だとか言わないの？めっちゃ悩む。僕から見て一番右。オーケーです、オーケーです。これどうしたらいいかな。じゃあ、アキラさんの方にちょっと入れよう。はい。はい。右から3番目。オッケーです。一番左。これ本当にいいかな。はい。こういう形でやりましたよ。この黒いのちゃうよ。なんか俺のすごいな。じゃあ行きますか。なんか俺のっぽいな、これ。もう転がっちゃった。いや、俺のっぽいな、マジで。やべ、俺もやる前から。わさびは醤油がいい。わさびは醤油ですね。いや、わかんないですね。てかさ、みんなでせーのっぽんじゃないの。すみません、僕もいつも崩れるんですよね。お箸の使い方ちょっと僕は俺はゼロで食べると思ってますよ。でしょでしょ。ごめんなさい、僕は逆…もう僕は違う事情でちょっと食べちゃった。ただの罰ゲームじゃないですか。みんなの前で辛わさびの食べるだけ。僕はちょっと違うんですよ。僕はみんな一緒に食べようと思ったんですよ。大さん、なんで俺いつも…俺なんで俺いつも崩れるんだ。大さん、じゃあもう食べちゃおう。じゃあ、いただきます。あ、もう俺のご飯ボロボロだ。わびさび。わびさび。日本の心分かりました。やべ。すいません、なんか。またそれで可愛い仕草して。やべえ、でもマジで結構やってたんじゃないですか。周りと入れてたね。で見てんの夏美さんだけですから。やべえの。理想としては俺がマッチョだったの。いや、一瞬見て俺かなと思ったんですよ。でも夏美さん見たら、あ、もうこれだと。俺じゃなかった。いや、でもそれでも最後まで飲み込む。20飛び。エア20飛び。エア20飛び、やべえ。ゲス挑戦20飛び。おおお。ダブルタッチ。いやー、ダブルタッチ。ダブルタッチ。両端に誰かがね、縄持ってたね。やべえだろ。オリンピック出れる。すみません、なんかリアクション芸のすべてを任せて。すみません、なんか。あ、でも美味しかった。あ、本当ですか。だったらよかった。飲み込めたら大丈夫だ。いやー、でも鼻にめっちゃきそう。このメンツでね、女性が来てるね。わかんない、ここがね。
リーで行くとね、若いやつ、俺スカマッチョみたいな、ね、握って入れた本人っていうのが一番あれがあったかもしれない。だからよ、だからよ。ありがとうございます。